急停車大変申し訳ございません。停車大変申し訳ございません。ただいま、大宮付近で緊急を知らせる無線が、無線を受信したため、緊急停止しております。ただいま大宮付近で緊急停止を知らせる無線を受信したため、停車しております。現在詳細を確認中です。しばらくお待ちください。なお危険ですので、電車の外には降りないようにお願いいたします。電車の外には降りないようにお願いいたします。ただいま緊急停止を知らせる無線を受信しましたが、埼京線には支障がないということで、運転を再開いたします。埼京線には支障がないということで、運転を再開いたします。現在、運転再開の準備を行っております。しばらくお待ちください。現在、運転再開の準備を行っております。お待たせいたしました。電車動きます。ご注意ください。電車動きます。ご注意ください。停車大変申し訳ございませんでした。ただいま走行中に緊急停止を知らせる無線を受信したため停車しました。なお、埼京線には支障がないということで運転を再開しております。埼京線には支障がないということで運転を再開いたします。緊急停止を知らせる無線につきましては、宇都宮線内で走行中に異様な音がしたということで、発信されました。大変申し訳ございません。次は武蔵ラインとなります。